日の日だよ。すみません、死んでみたらいかがでしょう。花火より赤ずきんちゃんの方が綺麗ですね。何？聞こえない。花火より赤ずきんちゃんの方が綺麗ですね。何？聞こえない。このド貧乳、このド貧乳、このド貧乳。今日は赤ずきんちゃんとさやって一緒に花火見れてすごく嬉しかったな。くんと来たかったな。なんでそんなこと言うんだよ。ずっと俺は2番目なのか。13番目だよ。待って、それはやばい。